中学地理世界の地理問題総まとめ一問一答聞き流し。この動画はラジオのように聞き流すこともできます。それでは始めます。一章、世界各地の人々の生活。北極海に面したカナダ北部などで暮らし、かつて狩りを中心とした生活を送っていた人々を何というか。答え、イヌイット。アフリカ北部に広がる砂漠を何砂漠というか。答え、サハラ砂漠。アフリカ北部の砂漠の南に接しているわずかに木や草が生えた地域を何というか。答え、サヘル。日本の大部分やイタリアのような温暖な場所の気候帯を何というか。答え、温帯。冷帯、かっこ亜寒帯に広がっている松やモミなどの広大な針葉樹の森林のことを何というか。答え、タイガ。熱帯の雨量の多い地域に見られる林を何というか。答え、熱帯雨林。わずかに木が生えるアフリカの地域で、草原を焼き払って畑を作り、焼いてできた灰を肥料として活用して行う農業を何というか。答え、焼き畑農業。アンデス山脈中央部で荷物を運ぶのに使われている家畜を何というか。答え、リャマ。アンデス山脈で暮らす人々が寒さや風を防ぐために着用する民族衣装を何というか。答え、ポンチョ。暖かく浅い海に住むサンゴの仲間の骨格などが海面まで積み重なってできる地形を何というか。答え、サンゴ礁。二章、世界の宗教。イスラム教の経典を何というか。答え、コーラン。イスラム教ではどんな動物に関連したものを一切食べないか。答え、豚。ヒンドゥー教で神の使いとされている動物は何か。答え、牛。世界三大宗教をすべて答えよう。答え、仏教、イスラム教、キリスト教。三章、世界の地形。世界の地形の中で高く険しい山脈が見られ、海洋には島々が点々と並ぶところを何というか。答え、造山帯。ヨーロッパのアルプス山脈からアジアのヒマラヤ山脈を通る造山帯のことを何というか。答え、アルプス、ヒマラヤ造山帯。アンデス山脈からオセアニア州の島々まで太平洋を取り巻くように連なる造山帯のことを何というか。答え、環太平洋造山帯。平原や高原は長い間の何や何の作用によって平坦になっていったか。答え、風化、侵食。四章、世界の気候。一年中雪と氷に覆われている氷雪気候と、イヌイットが住むツンドラ気候がある気候帯を何というか。答え、寒帯。冬はとても厳しい寒さとなるが、夏に気温が上昇するため樹木が育つ気候帯を何というか。答え、
霊体、かっこ、亜寒帯。イタリアなどのように夏は暑く乾燥し、冬に雨が多く降る温帯に属する気候を何というか。答え、地中海性気候。温帯のうちヨーロッパの大西洋沿岸など一年を通して湿潤な気候を何というか。答え、西岸海洋性気候。乾燥帯のうち木が一部にのみ見られ、竹の短い草原が広がっている気候を何というか。答え、ステップ気候。熱帯のうちでまばらな樹木と草原が広がる気候を何というか。答え、サバナ気候。気温は同緯度の山麓の平野よりも低く、赤道付近の高地では年中冷涼な気候を何というか。答え、高山気候。五所、アジア。世界の屋根と呼ばれるアジアの高原は何か。答え、チベット高原。アジアの中央部にそびえる8000メートルを超える山脈を何というか。答え、ヒマラヤ山脈。インドシナ半島やインド半島などに雨季と乾季をもたらすインド洋から吹く風を何というか。答え、季節風、かっこ、モンスーン。アジアで一番長い河川を何というか。答え、長江。アジアには世界の人口の約何割の人々が住んでいるか。答え、約6割。ある地域の人口をその地域の面積で割った単位面積あたりに居住する人の数値を何というか。答え、人口密度。かつてスペインの植民地であったため、キリスト教の強い影響を受けた東南アジアの国はどこか。答え、フィリピン。主に東南アジアの赤道付近の島々に西アジアから伝わった宗教は何教か。答え、イスラム教。タイやフィリピン、インドネシアなど東南アジアの10カ国が加盟する地域協力機構は何か。答え、ASEAN、東南アジア諸国連合。1970年代に入り、韓国や台湾、シンガポール、香港は工業化が急速に進み、何と呼ばれるようになったか。答え、アジアニーズ、新興工業経済地域。現在、人口が世界第1位の国はどこか。答え、中国。中国が1979年以降、海外の資本や技術を導入するため、アモイやシェンチェンなどに外国企業を受け入れる地域を設けたが、これを何というか。答え、経済特区、経済特別区。中国では経済格差が問題化している。収入が少ないのは、主に内陸部と沿海部のどちらか。答え、内陸部。現地の国籍を取って定着するようになった海外に住む中国系の人々を何と呼ぶか。答え、華人。インドは情報技術産業を中心に急速な発展を遂げている。これは何の水準が高いためか。答え、教育水準。
英語や数学などの教育水準。インドネシアなどで行われる同じ土地で年に2回米などの同じ作物を作ることを何というか。答え、二期作。ゴムやコーヒーなどを大規模に栽培するために植民地時代に作られた大農園を何というか。答え、プランテーション。アラブ系の国々が強く結びつく石油輸出国機構の略称を何というか。答え、オペック。西アジアの人々のほとんどが信仰する宗教を何というか。答え、イスラム教。鉱山資源に恵まれている中央アジアで産出されるクロムなど、産業に利用される非鉄金属を何というか。答え、レアメタル、かっこ、希少金属。石油輸出国機構が石油価格の決定権を持った1973年に起きた危機を何というか。答え、石油危機。多民族国家の一つである中国で人口の9割以上を占める民族は何か。答え、漢族。中央アジアに残る中国とヨーロッパを結んだ古代の交易路のことを何というか。答え、シルクロード、かっこ、絹の道。6章、ヨーロッパ。ヨーロッパ南部に連なる大きな山脈は何か。答え、アルプス山脈。ヨーロッパの気候が比較的温暖なのは、偏西風と何という暖流の影響か。答え、北大西洋海流。氷河の侵食で作られた谷に海水が入り込んでできた、細長く奥行きのある湾を何というか。答え、フィヨルド。広大な面積を持つロシア連邦をアジアとヨーロッパに分ける山脈を何というか。答え、ウラル山脈。小麦やライ麦などの穀物栽培と豚や牛を中心とした家畜の飼育を組み合わせた農業を何というか。答え、混合農業。地中海沿岸で行われているオリーブやブドウ、小麦などを栽培する農業を何というか。答え、地中海式農業。飼料を栽培し、乳牛やヤギなどを飼育し、生乳やチーズなどの乳製品を生産する農業は何か。答え、酪農。英語やドイツ語などは何系言語か。答え、ゲルマン系言語。ロシア語やポーランド語などは何系言語か。答え、スラブ系言語。フランス語やイタリア語などは何系言語か。答え、ラテン系言語。ヨーロッパ南部で主に信仰されているキリスト教の一派を何というか。答え、カトリック。ヨーロッパ北西部で主に信仰されているキリスト教の一派を何というか。答え、プロテスタント。スペインやフランスに住む少数民族は何か。答え、バスク人。ヨーロッパ共同体、EC を発展させて、1993年に発足した組織を何というか。
答え EU かっこヨーロッパ連合。2002年に EU に導入された共通通貨を何というか。答えユーロ。パリとロンドンを結ぶ高速鉄道列車を何というか。答え、ユーロスター。硫黄酸化物や窒素酸化物が混ざった雨で国境を越えて被害が広がり、深刻な環境問題となっているのは何か。答え、酸性雨。1991年に解体されるまで、ロシア連邦は何という国の一部であったか。答え、ソビエト連邦、かっこソ連。ロシア連邦に暮らす人々の中心は何系ロシア人か。答え、スラブ系ロシア人。7章、アフリカ。アフリカの赤道付近は何という気候帯か。答え、熱帯。赤道付近のその北側と南側は何という気候帯か。答え、乾燥帯。アフリカ北部に広がる世界最大の砂漠は何か。答え、サハラ砂漠。19世紀末にはアフリカのほぼ全域がヨーロッパの植民地になったが、その中で独立を保ったのはリベリアとどこの国か。答え、エチオピア。大陸の北東部を流れる世界最長の河川を何というか。答え、ナイル川。国家が公に使用することを認めている言語を何というか。答え、公用語。アフリカで石油が多く産出されるのは北アフリカ諸国とギニア湾岸のどこの国か。答え、ナイジェリア。カカオの生産量世界一はギニア湾岸のどこの国か。答え、コートジボワール。アフリカの国々に多い、わずかな種類の商品作物や鉱山資源に頼る経済を何というか。答え、モノカルチャー経済。アフリカで鉄鋼業や機械工業が最も発達しているのはどこの国か。答え、南アフリカ共和国。8章、アメリカ。アメリカの中央平原を北から南に流れ、メキシコ湾に続く北アメリカ一長い河川を何というか。答え、ミシシッピ川。北アメリカ西部を南北に走る高く険しい山脈は何か。答え、ロッキー山脈。世界各地に支社や支店、現地工場などを作り、国境を越えて活動する企業を何というか。答え、多国籍企業。北アメリカ州のアメリカやカナダ以外の地域で主に使われている言語は何か。答え、スペイン語。アメリカは自然条件が異なるため、各地の環境に適した農作物を作っている。これを何というか。答え、適地適作。市場への出荷を目的に広大な農場で労働者を雇い、大型機械を使って行う農業を何というか。答え、企業的な農業。豊かな鉱産資源をもとに、アメリカの工業は大西洋岸とどの地域を中心に発展したか。
答え、五大湖沿岸。アメリカ北東部で特に自動車工業が盛んな都市はどこか？答え、デトロイト。ほぼ北緯37度より南に位置する温暖な地域で、ハイテク産業や情報技術産業が発達している地域を何というか？答え、サンベルト。アメリカのカリフォルニア州のサンフランシスコ近郊にある先端技術産業が集中している地域を何というか？答え、シリコンバレー。国際連合の本部やウォール街などがあるアメリカ最大の都市はどこか？答え、ニューヨーク。メキシコや西インド諸島などからのアメリカへの移民で、スペイン語を話す人々を何というか？答え、ヒスパニック。カナダの公用語は英語と何か？答え、フランス語。大陸の中央部を流れ、大西洋に注ぐ流域面積が世界最大の河川を何というか？答え、アマゾン川。南アフリカ大陸の西側にあり、高さ6000メートルを超える山もある世界最長の山脈を何というか？答え、アンデス山脈。16世紀にヨーロッパからやってきて、先住民の国を滅ぼして支配したのは、スペインとどこか？答え、ポルトガル。牧畜が盛んなアルゼンチンの中央部に広がる大草原を何というか？答え、パンパ。外国に移住した日本人とその子孫を何というか？答え、日系人。九州、オセアニア。オーストラリアの先住民を何というか？答え、アボリジニ。ニュージーランドの先住民を何というか？答え、マオリ。オーストラリアで降水量の多い北東部から北部の地域で飼育が盛んな家畜は何か？答え、牛。オーストラリアの南東部や南西部の比較的降水量が見られる地域で飼育が盛んな家畜は何か？答え、羊。オーストラリア東部で産出量が多い鉱産資源は何か？答え、石炭。オーストラリアで20世紀初めから1970年代にかけて、ヨーロッパ系以外の移民を制限した政策を何というか？答え、白豪主義。お疲れ様でした。このチャンネルでは今後も皆さんの勉強に役立つ動画を投稿していきます。よろしければ高評価やチャンネル登録、拡散などお願いいたします。それでは体調に気をつけて頑張ってください。さようなら。